リップを、リップをティッシュに取って取ってやるとチークになるんです。あの引かないでください、あのこういうメイク法なのではい、こういうメイク法があるので、はい、引かないでください。リップをチークにする、私使ってないリップ、なんかちょっと自分には合わないなって思ったリップの色をチークにしたりしてるんですけど、私ね、あのパウダー系のねチークだとすぐ落ちちゃうからリップをねつけるんです。リップをつけるっていうメイク法があるんです。というかこういうタイプのチークもあるんです。こういうなんて言うんだろう、リキッド系のチークもあるんです。ポポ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 って、ケイタさんハートありがとう。そういろんなのがあるんですよね。あとシェーディングもリキッド系あるよね。欲しいんですよリキッド系の、このなんかあれ、こうリップタイプのやつ欲しい。ついに最後だね。最後です、これが最後の配信ですとか使ってないリップとかもったいないから使っちゃう。なんかあの公演の時もね、パウダー系のやつだとね、あのすぐ汗で落ちちゃうから、こういうタイプじゃないと無理。ねはれむさん、だるまありがとう。ダイルさんハートありがとう。実はさっきカラコン撮ってたんですけどつけました最後なのでつけました。アイドル前髪になってる、そう巻いた。でもなんかね、前髪なんかアイドル前髪にしては結構短めだから、前髪がもうちょっと長くないとできないんですよね。ダロタさんハートありがとう。ヨークマさんハートありがとう。ね、外雷やばかったね本当に。最後ですが、ずっと聞いてられないので今から全力投入しますね。全力投入、ちょっと待ってね。かき揚げさんハートありがとう。つんちゃんくまありがとう。ふくちゃんレインボーしてありがとう。お腹ギルギル言ってる今回のイベントですか。正直今回のイベントで無理だったらもう私はショールームイベントあんまり参加 しないと思います。リップハムハムしては引きません。どういうこと、ハムハムってことで、これで引く人いるんですか。でもなんか昔はなんか人前でリップつけるのめっちゃ恥ずかしかったんですけど、今はもう常にこうやるから、なんかねリハーサルの時もね、お水、立ち位置表、ボールペン、リップを持っていきます。やっぱリップ大事ですよ。血色感ないとやっぱモチベが上がらないからモチベとしてリップをねつけたい。かき揚げさんハート100ありがとう。参加してもう見えなくなる。いやでもショールームはまあする週1でしなきゃいけないからするんですけど、あのさすがにそれでいいかなんか皆さんにこうねたくさん負担をかけさせてしまってるのに、一回も、まあ、一回もじゃないけど、あの個人ではあの結果を残せたことがないからもう無理かなっていうのをもう正直思っちゃってて、どんなにねやりたいって思っててもやっぱ無理な時は無理だなって思ったので、もう
諦めたわけじゃなくて、そうショールームからなんていうか、ショールームから行くのはやめようかなって思いますね。だったらもう自分で頑張るしかないなって思います。達也さんハート100ありがとう、レイコさんハート100ありがとう。静岡テルさんめっちゃ可愛い、ありがとう。やばい目が、これほんと目が乾燥する。でもあと1個だから早く使っちゃいたいんだよね、カラコン。もう1年半年で3回もさ、ショールームイベント参加してて、3回ともっていうか、まあ、チープキリンは3位に入ったんですけど、そのチームなんていうんですか、なんかあるんです、いろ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 あるんです。今回も私は自分から言ったけど、自分から言ってない子もいるし、そうだからなんか思ってるそのやりたいなって思ってる子ほどね、マネージャーからの圧はないと思うけど、そのマネージャーから言われてやってない子もいるし、その今ね、そうだからやってる子を応援してくださいやってる子を応援してください。やってるのには変わりないからね、みんな参加してるのには変わりないから、その言われてもうやってない子がいるから、その私はやりませんって言ってる子もいるから、そうだから。直人さんハートありがとう。ゆうみさんのファンの方かな、ありがとうございます。なんかめっちゃ目もうゴロゴロする目が、そうもうさ、あ、ちょっと待ってあ、達也さんどれもありがとうございます。直人さんのじゃどうしよう、うさぎとかにしようかな、うさぎのこれにします。なんだっけ、なおとさん、はい、ありがとうございます。ピーン、うさぎにしました。あ、ずっとひよことか使ってないから、次の人はひよこにしようと。よし、貼りました。服いっぱい送ればモデルの夢の役に立つと思ってる。服でも服送ってくださる方結構いるけど嬉しいです。けど何回も言うけど本当着れなくても、本当にすぐ汚すんです、私もう本当によく汚すからマジで着れない飾ってあります。こう綺麗に畳んだりとかハンガーにかけて、ハンガーにかけてあります。最後はまったり配信、そう最後ってさ、どんな感じでやればいいか分かんないんだよね。ね、握手会の部数増えてきたら変わってくると思うんですけど、まだまだ完売がいっぱい出てるわけじゃないからっていうかね、今回イベントが被ってるからね、イベント関係なく本当にこの期間楽しかった、ありがとうありがとう、嬉しい。初見です、ありがとうございます。あのイベント最終枠です、こちらこのまったりをしてますが、そう服は汚れるもんって思うじゃないですか、もうその程度じゃないんです私は。もう赤ちゃんこの口元赤ちゃんなのか分かんないんですけど、なんかもうやっぱ顎がね、ちょっと顎が開かないっていうのもあって、そう口が、ね、開かないです、私ここが外れてて、だから口が開かなくてもほんのこんぐらいしか食べれなくて、予想以上にいっぱいこうすくってしまった時に口に入らなくて、このここが外れてるんです。痛くはないんですけど、メロンはね大丈夫でした。メロンはってか、なんかその食べれないっていうものじゃなくて、なんか落としちゃうんですよ、こう箸でね、こう掴むじゃないですか、その掴んだものを落としちゃうんですよく。だから多分
手の筋力がないのかな多分。ハンバーガーとかめっちゃ苦手ですね。あんまり食べれないです。ハンバーガー自体は好きだけど、そもそもあんないっぱい口が開かない。なんかこの辺で止まる。山ちゃんさんハートありがとう。しゅうちゃんハートありがとう。キラリンビームさんハートありがとう。つよしさん、ペンライトありがとう。ちなっちゃんペンライトありがとう。ねはれむさんハートありがとう。ひでみちさんかわいいありがとう。部長さんレインボーしてありがとう。しゅうちゃん、しゅうちゃんって書いたかな。はい、書くか。ひよこがいいな。あれひよこない。あったしゅうちゃん。はい、ありがとうございます。しゅうちゃん、なんかひよこにしました。よし、あとはつよしさん。つよしさんも書いてないかな。つよしさんは、うさぎ、あ、うさぎさっき書いたから、くまにします。じゃじゃん、ありがとうございます。これかわいいよね、この付箋。自分で見つけました。ちょっとこの貼ってある写真、貼ったこの写真はちょっとちゃんと綺麗に並べてから撮りますね。つんちゃんレインボーストありがとう。にはれむさんハートありがとう。風船杉さん花束ありがとう。マリナちゃんハートありがとう。ありがとうございますはい、言うて僕もいっぱいポロポロこぼして服汚してるね。なんかさ、食べる時に落ちるとかじゃなくて、こうすくった時に落ちちゃう。箸うまく持てないなんか手でもね、握力マジで全然ないと思う。サンドイッチ、ホットドッグはいけるの？ホットドッグは無理。サンドイッチはギリいける。あ、日が最高、海もビーチもなんだか胸がキュンと、目が張って微笑まれても。あ、でもどれだ、ちょうど。つんちゃんミラーボールありがとう。日高浩二さんかわいいありがとう。ポンズさんレインボーしてありがとう。豚さん、静岡てるさん、ラブレターありがとう。海坊主さん、きのこありがとう。ひでみつさんハートありがとう。握手会全力で握ってもらうかな、それめちゃくちゃありありがとうございます。なんか書いた覚えもあるけど、なんか今全員書いてます。マジで全力で握っても多分握られてる感覚ないぐらい感じだと思います。箸とか鉛筆の握り方は普通？握り方？握り方は分かんないメロンパンうまく食べるコツ教えてほしい。メロンパン大好きだけど、うまく食べるコツとかある？食べ物に普通に食べて。白 T いっぱい送ればいいやな、ね、そう白 T ね、めっちゃ欲しくて、 あの明日買いに行きますちょうどなので、あの大丈夫です。白 T はあの買うので、自分で買いに行きます。白 T がめっちゃ欲しいんです、無地の。そう、なんか無地の白 T とか 黒とかめっちゃ可愛くないですか、シンプルで。マイクはギリギリ落とさないレベル。マイクはマジで落としたらもう死んじゃうんで、私はもう死ぬ気で握ってます。もううってもう跡がつきます手に。
マチさんハートありがとう。部長さん、だるまありがとう。だるま、まこお兄さん、きのこありがとう。わ、韓国語だ。なんて読むのか教えてくれ。レインボースターありがとう。ペンギン、これ書いてないか。韓国語ちょっと合ってるか分からないんですけど、一応書いときます。あ、間違えた。え、なんだこれ、すごい。なんか日本語以外書くことあんまないから、多分間違えてるんですけど、頑張りました。はい、頑張って書きました。ありがとうございます。はい、次はカエルで、うわ、カエルもあと1枚しかない。どうしよう。あったあった、新しいのあった。もうなんか暑くてさ、今めっちゃ汗かいてる。かきあげさんハートありがとう。かゆさんハートありがとう。まこ兄さんか、まこ兄さん、はい、ありがとうございます。まこ兄さん、ケイタさんハートありがとうございます。まことさん、きのこありがとう。タロタさん、だるまありがとう。まことさん、まことさん、なんか韓国語結構あるな。なんか今思ったら、どれにしよう、どれ使ったね。ペンギン先使った、トラさんに書きます。テンナのファンの方ですね。ありがとう、ありがとうございます。ともみハートありがとう。静岡てるさんかわいい、ありがとう。じゅんぺい44さん、レインボーしてありがとう。けいたさんハートありがとう。よいしょ。ね、多分間違えてるよね。ウォンポルさん。すごい、なんかどんどんみんな韓国語覚えるんじゃない？みんな。私は記憶力ある方ですよ。ファンの方の顔はね、なんか私のファンの方じゃなくても覚えちゃう。まあそれはでも普通にあるくないですか？その公園で、あの人さゆきのファンの人だとか、みそらのファンの人だとか。はい、星投げ2周50巻で終了できる限り星投げました。参加配信ありがとう、ありがとうございます。ジョーさんハート100個ありがとう。ほしくんハートありがとう。ねはるむさんハートありがとう。ワンワンさんハートありがとう。ちょっと待ってね、目が関する、どこまで見たっけ。お、じゅんぺいさんタワーありがとうございます。書きますね。44、すごい覚えやすいね。順平44さん、レインボースターありがとう。静岡てるさんかわいい、ありがとう。順平44さん、こんな順、44さん。タワー
ペ44さん、タワーありがとう、ありがとうございます。どこまで読んだっけ、やばい、消えてっちゃう、なんかどんどんさ消えてっちゃうんです、これギフトのやつがいっぱい。ありがとう、サンさんハートありがとう、かよさんハートありがとう、ゆきのんと仲良くなれるようにこれから公演とか握手会通うね、嬉しい、ありがとう、仲良くなろうね、みんなみんな仲良くなろうね、ハート100個、ハート500個ありがとう、ありがとうございます。顔覚えてもらえるように頑張ります。もうみんなね、ほんとなんか分かりやすい特徴のある方はねすぐ覚えます。タワーありがとう、純平44さん、わ、ウケる、え、すごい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 、わ、やっさんウケる、なんだっけこれ、笑い竹、ありがとうございます。ちょっとじゃあ書き直します、よいしょ、笑い竹、やっさん、私本当にあのちょっとキノコ、キノコでいいかな、あのショールーム詳しくなくて、なんか何がかどれを書けばいいか分かんないんですけど、一応なんかすごそうなの書いときます。やっさんキノコありがとう、10個ありがとうございます。なんかいっぱいキノコがボワーってなってた、なんかめっちゃ汚い、笑い竹タワーが生えたわ、すごい、確かに生えたね、仲良くなろうね、仲良くなろう、みんな仲良くなろう。星集めって結構難しいね、星集めね、私もさ、なんかなんだろう、なんか星集めなんかしたことある記憶あるんだよね、何なんだろう、何、何でしたんだろう、え、いつしてたんだろう、なんかあれ、あ、あの時、え、なんか私 NNB の8期生さんのショールーム審査の時にめっちゃ星集めてた記憶ある、なんか星めっちゃ投げてた記憶あるわ、そう、めっちゃそんな記憶がある。煮物さん、いまだに顔と名前一最中か確信ありません、え、してると思う、多分煮物さんはしてると思います。やばい、消えてく消えてく消えてく、ちょっと待って、うん、どこまで読んだかな、なんかハートがいっぱいで埋もれてる。ポンジさん可愛い、ありがとう。ん？どこだ？ん？あ、あ、ちょっと、あ、やばいやばいやばい、あ、静岡てるさん、クマありがとう。クマさんありがとう。星くんハート1000個ありがとう。にしんさんリスありがとう。つんちゃんタワーありがとう。つんちゃん、なんかさ、たまにこっちで書きそうになる怖いところ、これこっちで書いたらどうなる、水星だからいける、わかんない、なんか水星とか油星とかちょっとよくわかんない。つんちゃん、つんちゃんタワーありがとう、ありがとうございます。はい、こちら、あ、リングライト光ってるありがとうございます。いや、目乾燥してやばい赤毛のすみほさん、ハートありがとう。ちょっと待ってね、
もうね、なんか全部埋もれちゃってるね。星くん、ケイタさん、赤毛のすみれさん、星くん、ケイタ、赤毛のすみれさん、星くん、ケイタさん、星くん、ケイタさん、星くん、ケイタさん、いや、待って、みんなちょっと待ってね。ちょっと、埋もれてるわ。星くん、赤毛のすみれ、ケイタさん、星くん、あ、あ、来た、あ、来たの大地さん、クマ、10個ありがとう。見つけました。反映が遅いプラス、みんなの埋もれちゃっててね。見えない。来たの大地さん。この間、最善でした、もしかして。この間最善クマ、やばい、またクマ描かなきゃ。ちょっと怖い、絵心なさすぎる。ありがとう、ありがとうございます。クマです、これクマです。トールさん、キノコありがとう。赤毛のセミホさん、誰もありがとう。星くん、ハートありがとう。ケイタさん、ハートありがとう。テリオさん、ラブレターありがとう。赤毛のセミホさん、尊いありがとう。ツンちゃん、レインボースターありがとう。ライトがちょっと見えてる。ちょっと待ってね。ちょっと一回ちょっと目薬さします。こんな感じと、よし、オッケー。風船うさぎさん、キノコ10個ありがとう。赤毛のすみほさん、だるまありがとう。星くん、ハートありがとう。ともたんさん、だるまありがとう。ポンズさん、キノコありがとう。スイバル中 T さん、ハートありがとう。ありがとう、ごめんね、コメント読めなくて。これクマです、はい。なんかそう、こういうのあったよね。某ケーキ屋さんのケーキあったよね。絶対に伝わらない、誰にも伝わらないと思う。タッチューさん、ハートありがとう。お、あと1944ポイント。みんなで星を頑張ったらいけますね、きっと。きっとどんどんクマのクオリティが、おっと、いけてるんじゃない、入れてるんじゃないの、クマ。絶対にうまくできてるでしょ、さっきより。つんちゃん、だるまありがとう。ケーキ屋さんのクマはよくわからないね。わかるわけないと思います、多分もう私にしかわかんない。テリオさん、音符ありがとう。のぶおさん、レインボースターありがとう。かよさん、キノコかな、どこ、あ、かよさん、キノコありがとう。ケイタさん、ハートありがとう。星くん、ハートありがとう。テリオさん、音符ありがとう。時計の音がなんかすごい聞こえる。ここに入ってる。あと30分です。わっ、4位になった、ありがとうございます、ありがとう。ありがとうございます。良い、来た、ありがとう、ありがとうございます。みんなでケーキ屋さんのクマ食べましょうね。絶対伝わらないもんな。ありがとうございます。これ猫の猫。これ猫は音符だ。ネハレムさん、音符ありがとう。星くん、ハートありがとう。ケイタさん、ハートありがとう。うわ、やばい、なんか重すぎて。ネハレムさん、いっぱい音符ありがとう。すごい、なんかこの辺カラフルで。星くん、ハートありがとう。皆さんに朗報なんですけども、あの明日のリハーサルはちょっとね、あれです、負担かからないんで、今日は夜更かししちゃいたいと思いますっていうのは嘘で、普通に朝早いので無理ですね。最近やっぱね、早く起きなきゃいけなかったから、やっと。でもまあ起きる時間も変わらないけど。明日はジオンちゃん生誕祭、わー
ジオンさん、今同い年かな、ジオンさんと。やったー、優しくて大好きです。レイコさん、だるまありがとう。達也さん、だるまありがとう。こちらです。なんかさ、鼻高くね、意外と鼻高くて、ちょっとなんかちょっとうざいね。なんか鼻高くて、なんか顔整ってて達也さん、誰もありがとう。部長さん、かわいい、ありがとう。星くん、ハートありがとう。ポストさん、わ、タコ10個ありがとう。ありがとうございます。これは夜更かしするやつやな。そう、でもさ、リハーサル始まる時間結構早いからさ、結局多分さ、7時とかにはもう起きないといけないの。もう嫌だよ、嫌だよ。たまに夜とかにリハーサル入ると、結構土曜日の6時からとかだったら、もうめっちゃ夜更かしちゃうね。金曜日の夜ってさ、ウキウキしちゃうよね。赤毛のすみほさん、ハートありがとう。星くん、ハートありがとう。ようくまさん、ハートありがとう。達也さん、ペンライトありがとう。さんさん、ろうそくありがとう。なんかみんなのアバターでもう名前がわかるようになっちゃったかもしれない。怖すぎる。だからみんなこれ変えたら私ちょっとやばいよ。ひでみちさん、かわいい、ありがとう。星くん、ハートありがとう。あ、だるま、ありがとう。やしちさん、リンボスターありがとう。静岡てるさん、ラブレターありがとう。あと、このギフトとかの、正式名詞がわからなくて、個人的になんか自分でつけてるみたいな感じでやってる。都市伝説を研究しています。なんか怖い話してください、誰か。お願いします。なんかさ、結構毎日さ、その5時とかに起きてたからさ、結構さ、なんか結構結構その癖がついちゃう。まあいいのか悪いのかって感じだけど、5時ってさ、まだ早くない？なんか6時半とか7時に起きる癖がついたら、まあ普通の1日って感じだけど、なんか5時ってなんかまだちょっと早いかなって感じじゃない？6時もなんか個人的に早い。いつもだいたい7時半とかじゃない？のぶおさん、だるまありがとう。つよおしさん、ろうそくありがとう。じゅせおさん、ハートありがとう。待って、ちょっと待ってね。つよしさん、名前書いたかな？書きますね。ペンギン、ペンギンでいいですか？ペンギンにしますね。お、あと3枚。つよしさん？つよしさんだっけ？つよしさんね。もしかしたらさ、その同じ名前の人が何人もいるっていうのもあるかもしれないから書きます。はい、ありがとう。もう最終日だからもう書いちゃう。のぼうさん、だるまありがとう。だるま、ポンズさん、きのこありがとう。つるさん、レインボースターありがとう。つるさんここにいます、書いてあります。目が痛いよ。だるま少しずつ動いてる気がしますか？そうなんです、実は生きてます。はい。でもさ、なんかあんまりさ、その人形とかにさ、人形を可愛がったらいけないとかあるじゃないですか。だからなんか結構怖いよね、こういうのも。今度会いに行きます。ありがとう、待ってます。握手会とか、写メ会はもうあれなので、オンライン話し会とか、実際に会って握手するんだったら握手会でお願いします。アバターゆきのに変えたよ。本当だ、かわいい、ありがとう。ハート100個、ジュセアさん、ありがとう。勝手に目が覚めるね。なんか勝手に目、なんか勝手に目覚める時あるよね、普通に。なんか目覚ましよりも1分前とかに起きた時、結構気持ちをよく起きれる。なんかよっしゃみたいな、勝ったぜってなる。星くん、ハートありがとう。のぶおさん、誰もありがとう。みんなありがとう。こまっちさん、タコありがとう。お、のぶおさん、だるま500個ありがとう。雪の推しになりそう。なっちゃえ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 なっちゃって、来週からオンライン申し込みます。お、
オンラインもいつ撮るのかな。まあおすすめはあ、なぎさ最高、海もビーチもなんだか胸がキュンキュンする、止めがあって吠えまれても、おおお、はい、ここからはちょっとわかりません。言えないよみたいな、ありがとう。ミラーボールは二郎さん、ミラーボールありがとう。のぼうさん、誰もありがとう。たっちゅんさんはペンライトありがとう。ほしくんハートありがとう。二郎さん、リスありがとう。風船うさぎさんはくまありがとう、10個。風船うさぎさん書こうかな。私のこの書く定義はちょっとよくわかりませんが、ちょっとすごそうなので書きます。キラリンビームさん、キノコありがとう。風船うさぎさん、なんかさ、このクマめっちゃ可愛いよね。なんなんだろう、なんか他のとちょっと違うくないですか。見てこれ、怖い。結構呪われそうな顔してる。二郎さんめっちゃ可愛い、ありがとう。のぼうさん、だるまありがとう。二郎さん、レインボースターありがとう。赤毛のすみほさん、レインボースターありがとう。みんな、どこまで読んだかちょっとわからないんですけど、はい、この感じかな。ありがとうございます。はい、黒目多くて可愛いね。結構憧れだよね。これ結構憧れで、ウサギは逆にめっちゃちっちゃい、目がちっちゃい。のぼうさん、だるま1000個ありがとう。なんかさ、だるま近づいてない、さっきより。怖いんですけど。かよさん、だるまありがとう。すいばんなかてぃさん、レインボースターありがとう。のぼうさん、だるま1000個書こうかな。なんか1000個ってすごそうだし。きっとすごいんだよ、これは。のぼうさん、やばい、もうインクがない。1000個はい、だるま1000個ありがとう。だるま、こっちにだるま本物います。ね、なんかちょっとさ、近づいてきてるよね。怖い、やめて。なんかその人形あるじゃないですか、その人形が、人形にあんまり愛情込めちゃいけないって。うさぎはすっぴん、そう、うさぎはね、ちょっとすっぴんうさぎ描かせていただきました。変わりすぎでしょ、すっぴんと。クマとうさぎの格差がすごい。まばたきした、うわ、怖っ、何それ、怖すぎるって。ホラー始まってた。怖いって。これさ、どっちがさ、どっち先に書くんですっけ、だるまって。右目で、初日の時に左目か。なんか公演終わった後にまつげ描いた記憶あるんだよな。黒目にまつげ、しかもだるまさんが転んだの怖い映画あったな、見たことあります、私。めっちゃ面白かった。なんかあと、なんだっけ、体探し、面白かった。体探しっていう映画も面白かったです。なんで片方だけまつげ、わかんない、なんかテンション上がったのかな、わかんないです。
ともたんさだるまありがとう。このさギフトのさだるま結構かわいいだるまじゃないですか。こっちちょっとなんか怖くないですか。めっちゃ仲悪い。ここ不仲です。公式不仲です。ここあ、おおおおおおお、つよしさん、花束ありがとう。アンダーバーさん、レインボースターありがとう。アンダーバーさんはこれに書きます。アンダーバーさんありがとう。ともたんさんだるまありがとう。ほしくんハートありがとう。こまっちさんレインボースターありがとう。いてててて、て皆さんお話し会とオンラインお話し会と握手会まだまだ来れますので第4次受付待ってます。4次受付っていつからだっけ。だから今日誰もと戦ってたの。で私勝ったからもうこの子にはもう居場所ないんです。だから私が心を広くここにいさせてあげてるんです。わがままわがままレディーちゃんです。名前は可愛いです。のぼうさんだるまありがとう。やすさんレインボースターありがとう。おたけいさんはくま10個ありがとう。やばいね、さゆきにお礼を言わなきゃね。ありがとう。あとさゆき部すごい、なんかさゆきのファンの方めっちゃ来てくれるんだけど。やばい、またクマ描かなきゃ。ちょっと次のクマは可愛く描きます。かわいい、ほらかわいくない。いけました、やっとかわいく描けた。どこだね。あ、赤毛のしみほさんくま10個ありがとう。じゃちょっとこちら消すので、はい、くままた描きますね。もうこれは上手くならないとやっぱ成長できないんだっていう風に思われたら嫌なので、この子は成長できないんだっていう風に思われたら嫌なので、しっかり書かせていただきます。やばい、結構大きめにやっぱ書くのがコツかな。ちょっと待って、怖い。え、やばくない、目怖いんだけど。ありがとうございます。ちょっと怖いね。サボリーマンさん、さゆき部、バラありがとう。ちょっと一旦こっちを書きます。やばい、ペン、え、あれペンがない、あった。サボリーマンさん、さゆきのファンの方ありがとう。あ、ありがとう。パパパパパパパ貼っときます。やば、熱い、髪の毛もさもさしてきた。熱くて、次郎さん、くまありがとう。たけいさん、レインボースターありがとう。のぼうさん、だるまありがとう。あれ、あ、おお、なんかリスリスリス。あ、ひでみちさん、ミラーボールありがとう。こっちかな、ありがとう。私はこっちなんですけど、こっちかな、みんなさんは。やひてさん、かわいい、ありがとう。部長さん、リスありがとう。これリスさ、これリスキノコ、キノコ傘にしてるんですか。これ何、どういう図なんですか。わ、1分も嬉しい、ありがとう。浴衣推しのマーボさん、ハートありがとう。お尻が
何にも引いてないので痛いです。ありがとう。膝最高、海もビーチもなんだか胸がキュンとする、目と目があって頬を踏まれてもそうか、ほうほうほう、これは勝ったぜっていうポーズらしいです。勝ったぜーみたいなこれがルンルンダンスって言われるやつ。はい、あのカタカナのルみたいに跳ねてください、足を。で、なんだか胸がキュン、ハートする、目、これ目の横で目もノックアウト、カタみたいなやつらしい、なぎささんが言ってた。うわやばい、固まってるよ画面が、画面固まっちゃってるよ。静岡てるさん、くまありがとう。くまさん、くまさんの、そっか、うさぎか、オンライン、オンラインうさぎか。あ、そうだ、マーゴさん、え、どうしよう、なんかさ、犬とかないんだけど、よかったね、犬とかないんだけど、どうしよう、なんかカエル、ペンギン、なんかペンギンっぽいからペンギンにしよう。いや、これか、ポストさん、クマありがとう、エイキさん、レインボースターありがとう。これユカタンっぽいからこれにしようユカタンっぽいって何って感じだけど、マーボさん、あ、やばい、着いた。マーボさん顔も覚えてますからね怖い、ありがとう、ゆかたんにお礼言っときます。あと言いましたね、もう一人、あ、ジローさん、クマありがとう。やばい、クマも書かなきゃいけないし、エイキさんか、エイキさん、エイキさん、わわわわ、すごい、待ってね、エイキさんありがとう、ポストさん、クマありがとう。ポストさんのクマを描かなければいけない、またクマチャレンジ。あれ、ちょっと待って、どこ行ったあれ、え、静岡てるさん、クマありがとう。やばい、ポストさんか、ポストさん、ちょっと結構怖くなっちゃったこれ画伯でしょ。ともたんさん、リスありがとう。やっさん、レインボースターありがとう。これ結構やばくない？怖すぎるんだけど、なんか夢に出てきそうなので、もう出すのやめます、怖いから。イートさん、キノコありがとう。かよさん、レインボースターありがとう。のぼうサンダルもありがとう。結構やばいよね、なんかもうちょっと目出てるよこれ、でかすぎ。初見です、ありがとうございます。イベント最終枠です、終わりです、これで。あと10分、応援よろしくお願いします。あとは少しでも気になったら握手会とか、オンライン話し会とか TikTok とか Twitter とかチェックお願いします。そのクマも寝るとき半目かも、確かにちょっと船丸丸なみたいな人に似てるね。テリオさん、ハイトありがとう。これキノコ、シュウくん、ミスラオシさん、キノコありがとう。なんかさ、シュウくんさんって、あの公園来てますか？
公園来てますか？はい、ありがとう。じゃじゃーん。静岡テルさん、ペンライトありがとう。部長さん、レインボースターありがとう。お、つんちゃん、クマありがとう。つんちゃん、つんちゃん、つんちゃん、森竹ちゃん、きのこありがとう。間違えた、クマね、やばいって、クマほんともう無理だよ、可愛く描ける自信がない。全身にしてみた、可愛い、ありがとう。ワッピミンさん、キノコありがとう。のぼうさん、レイボスターありがとう。ヤマちゃんさん、可愛い、ありがとう。2462人の方が 見てるものではないよね、このクマ。さすがに怖すぎる。ペンライトの色はしっかり見えてますか？見えてますよ、もちろん。劇場一番後ろまで見えてますよ、本当に。だから気抜かないでくださいね。タッチンさん、なるもありがとう。紫のミソラうちわで公園行ってます。ですよね、なんかミソラが、あのお見送りミソラ隣じゃないですか、なんかミソラがめっちゃシュークって言ってる記憶がめっちゃあって、あの同じ人かなと思って、めっちゃミソラ本当にあのすごく可愛いですよね、反応が。めっちゃ手伸ばしてこうやってやってる記憶があって、あのその人かな本当に。はい、つんちゃん限定です、この全身は。でもなんかちょっと宇宙人っぽい足になっちゃったから、体が宇宙人っぽいので、ここちょっと改善します。今度次までにはちょっと改善させてください、このクマ。マジでやばい、絵心ないって本当に切ないですよ、人生。もう絵は豊かですからね、本当に。次郎さん、かわいい、ありがとう。お疲れ様、イベント期間頑張ってね、ありがとう。見に来てくれてありがとう。タッチュンさん、ラブレターありがとう。星くんハートありがとう。55分ありがとう。記憶力良すぎ、さすが賢い。でしょでしょ、マジで覚えてる。ほんと自分の班じゃなくても覚えてるから。うちはくるくるは見えてませんよね。見えちゃってるよ、みんな。うちは、うちはくるって書いてた、見えちゃってるよ、見えちゃってるよ。テリオさん、誰もありがとう。でも別にあの変えてもいいですよ、いいですけど、見えてはいますよ。みんながどうかわかんないけど、私は見えてます。あ、これあれじゃん。北野大地さん、ポーションありがとう。これあれじゃん、思春期の、思春期じゃんこれ。ルームスを見た方ならわかる。ちょっとこの英語の人、英語の方、え、これ、あ、これずっと立ってるやつ、よかった、よかったです、とても安心です。え、この英語の、英語の方はどこ行ったんですか、聞いちゃいましたけど。やばい、めっちゃ目乾燥してるけど、今絶対目薬さすタイミングじゃない、こんな大事な時に出すもんじゃない、絶対に。ちょっと待ってね。臆病者さん、臆病者さんありがとう。わ、終わった、ありがとうございます。みんな見に来てくれてありがとう。ちょっと待ってね、臆病者さん、ちょっとひらがなでもいいですか、ひらがなでもいいですか。ありがとう。
新潟から握手行くよ。すごありがとうございます。プキちゃんお疲れ様、ありがとう。あやみ優しいね。でもあやみありがとうありがとう。しゅうくん、みそらおしさん、ハートありがとう。そこからゆっくり読みますね。どこまで読んだ。キクちゃん、キノコありがとう。臆病者さん、レインボースターありがとう。ほんとだね、めちゃくちゃ臆病者って書いてある。みんな今日夜何食べるんですか時給ですけど。ペッキー1週間お疲れ様、ありがとう。1週間めちゃくちゃ早かった。なんかさ、今までの配信そのイベントでさ、最初の方さ、朝起きんのマジできつすぎたけどさ、なんか今全然きつくないっていうか、あのチープキリンのやつはその夏休みで朝早く起きてたから、なんか結構不思議な感覚だったよね、夏休み期間に。あやみちゃんありがとうあやみちゃん早く会いたいね。可愛いよね、あやみちゃん。すごいショールーム見てくれてる早寝早起き続けよう。いや本当に無理だよね、早寝が無理だね。早起きはいけるけど、なんか早寝がちょっと無理かも。最終日に行くのに少し貢献できたかな。できました、あのクマも描きました。たくさんクマ描きました。あやみちゃんお母さんと二人オタクやからね。そうですね、お母さんめちゃくちゃ面白くて好きです。お母さんもあやみちゃんも好きです。どこまで読んだか。たけさんレインボースターありがとう。ちょっとね、読んでないのが多分あるんです。レインボースターありがとう。北野大地さんだるまありがとう。わ、そうか、消えちゃうのかこのギフトのやつ。くそー、ありがとう。それではそろそろ終わろうかなーと。炊き込みご飯と子持ちししゃもと。おしゃれ。炊き込みご飯食べたいと思ってたんですよ私。あのさっきさ TikTok 上げたじゃないですか。で TikTok そのままこう見てて炊き込みご飯が出てきたんです。そしたらもう美味しそうで、炊き込みご飯食べたいと思って。だからちょうどいいですね、だし巻き卵の晩ご飯食べます。わー、だし巻き卵私作れますイベント期間で夢の筋トレできました、ありがとう。一石二鳥。ニキの周年ライブに向けて頑張ってね、ありがとう。やっと今日からゆっくりフリーでできます振り入れします、これから。ありがとうね。イベント終わったら誰もが後ろに下がった気がするね。なんか私も今思った、怖い単純なやつだな本当。だるまさん、小川さんなのか古川さんなのか今日覚えた。古川です、古川 FURUKAWA すごくないですか、なんかじゃじゃーん。はい、この一番後ろまで下げときます。肩に乗せちゃったりして、鳥みたい。なんかこういう鳥あるよね。リハフリー頑張って周年見に行くね。わー、ありがとう。1,10,100,000ハート1万個すごっ。書きますね、ちょっと待ってね おもろい、これさすがにちょっとおもろい、ちょっと待ってね。ゆっくりかけてすごくありがたいわ。なんか星がいびつだな。ハート、
ちょっと待って、これやばい、キモい。これちょっとやばくない？キモすぎ。すいません、ちょっとキモくて。やばいね、これさすがに。キモいね。これキモいね、ちょっと。だって足さ、おかしいよ、角度。これ折れてるもん。これ足折れてるよね、こっち。まあ、あの、絵心はないということで。非常口。非常口これだったら危機感なさすぎない？さすがに。これだったら危機感ないよね。じゃーん。あ、ちょ、まんじ、確かまんじっぽい。ちょっとやばいね。虫歯の絵にも見える。懐かしい、なんかあったよね。保健体育とかのさ、授業でさ、なんか虫歯のあれで、なんかこういうのあったよね、キャラクター。かわいい。このハートめっちゃかわいい。あんま消したくないかも、これ。かわいい。新しいチームどこですか？9期生は変わりません。はい。新チーム N、新チーム M、新チーム B2、9期生はそのままです。まだ、公演、9期生公演が始まって1年経ってないので、皆さんよかったら、世代交代前夜公演来てください。世代交代前夜公演来てください。お願いします。サインに書けば、サインにあの気持ち悪いハート書くの時間かかるくない？16、18、そう、出ないんで16、18。この顔見てください。なんでこの笑顔なのかっていう理由も後に分かります。わー、なんかめっちゃハートいっぱいあるんだけど、こっち、もう星くんとしゅうくん、みそら推しさんとのハートでなんか埋め尽くされて、あの、あ、やしちさんお疲れ、ありがとう。たけさん、レインボースターありがとう。ひこちゃん、きのこありがとう。あとはジムハートで埋もれています。すごい、なんかこんなに、こんなすごいね。てかさ、1万も送れるの、 1万個も連打できるの、これ何、これ自動。わかんない、何これ、すごいね。いや、帰省とかではないですね、もうそんなね、帰りませんよリハ中に。はい、1万ハートすごくない？もうブワーって感じよね。16日別のペンライト振っても許される、感謝です。まあ確かにね、まあそれはしょうがないよね。私が出てないから、もそれはしょうがないけど、あの、知ってるから、この間振ってなかったの。見つけたから、みんな、私はロックオンしてますから。はい、ロックオンしてますからね。1万回連打したってこと？こういうこと？すごい、なんか新しい競技みたいだね。職人じゃない、もう。はい、まあ、もしかしたらバレてるかもしれないですよ、皆さん、ペンライト。バレてるかもしれないんで、気をつけてください。あの、本当に、あの、知ってますからね。あれ、あの人、いつも私のうちは持ってんのに、今日違う人だってなりますよ。次の公演いつだろう、ちょっとわからないね。うん、まあ、目の前来たら隠すよ。隠せてなかったからバレてるの。隠せてなかったからバレてるのよ。なんか濃いピンク持ってた気がするけど、単押しなんで緑一本でやってます。ありがとうございます、嬉しい。目移りは堪忍な、いや本当に、みそらん本当に全員に言ってほしい。単語知らすぎる、すごいよね。私もだってさ、アイドル可愛い子いっぱいいたらもう好きになっちゃうもん、全員。だから例えば AKB さんの公演を見に行ったら、絶対全員好きになっちゃうぐらい、ほんと可愛い子大好き。
入院の時はちゃんとゆきのんのペーラーに書いてるよ。嬉しい、ありがとう。でもあのね、これめっちゃ言いたいんですけど、そのほのぴーとさゆきと私が出るじゃないですか、3人でレジスタンスやるときに、私とさゆきが緑入ってて、ほのぴーとさゆきが赤入ってるのかな。だから均等になんか綺麗になんか緑と赤なんですよ。めっちゃ綺麗に緑と赤なんで、すごいクリスマスって感じです。オリックスのリハどう？どうだろう、なんかまだ全然やってないっていうか、やってるけどなんか、そんなにまだ詰めてはないかな。男女夢はまだやってないです。レジスタンスの衣装似合いそう、ぜひ見てください。さゆきが、渋谷さゆきちゃんがツイッターに上げてました。はい、もしレジスタンスの衣装が見たかったら、あの DMM で世代交代前夜公演を見ていただければ見れます。それ実質全員さゆき推し、本当になんか全員さゆきファンなんじゃないかって感じだけど、なんか全員が全員のコールをしてくれるから、なんかなんて言うんだろう、本当すごいよ、もうマジで緑と赤って感じ。レジスタンスの衣装マジで似合いすぎ、嬉しい。旧期生の声見たことないとか言えない、うわそれは人生損してますね。絶対見てください。 DMM で世代交代前夜公演、古川雪乃がいる公演をぜひ見てください。はい、あの私裏はレジスタンスがめっちゃ好きです。はい、私寝そべります、公演中寝るんで、毎回公演で地べたに寝そべってるので見てください。レジスタンス顔、本当に反抗顔ってこと、嬉しいです。私はでもレジスタンス好きだから嬉しい。毎日見てます、嬉しい。公演中に昼寝する子です、本当に寝そべった時要注意ですこっち側ね、それこっち側への入るよね、本当危ないよねあれ、たまに怖い。あとあそこの裏話としては、あの私0番に寝転ばないとさゆきが0番でまたげないから、こう寝そべった時ってさ、寝そべり方によってちょっと右にずれたり左にずれたりするじゃないですか。だからめっちゃむずくて、あのどうやって寝そべろうみたいな今度いつ会えるんだろうね、いつだろう、次周年ライブとかかな、わかんない、いつ公演があるかわかんないから。ゆきのんの黄色の肩のフリフリ衣装かわいいよ。私もそれ好き、黄色のあのこのフリフリ。わがままな流れ星をゆかさんとめっちゃやりたい、わがまま、わがままな流れ星タイプってのふんがにわからない、ダンスはわかりません。不毛は転がる位置だっけ、不毛転がる位置、転がる位置難しいですよあれ、本当に本当にね、不毛でねめっちゃあざがすごいです、膝、次の日公演の次の日とかマジで膝がもうあざだらけで、なんか大きいあざが1個じゃなくてこれぐらいのあざ、これぐらいのあざがポツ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 みたいな感じ。流れ星誰とやってみたい、でもレイプンとかユカタンとか、その今流れ星やってる子がめっちゃ可愛いからやりたいなと思う。でもレイポンとやってほしいっていうのが多い。そうこの前ユカタンレジスタンス踊ってたし、ユカタンとレジスタンスもいけない、マジで踊ってた。ユカタンでもレジスタンスって感じじゃなくない、私的にはあやみとか、誰だろう、あやみがめっちゃレジスタンス似合いそうだなって思う。ソフトクリーム食べ行くのユキのとじゃないのって握手会で言ってもらいますよね。やだよ、くそ、頑張ります。それはそういうのは頑張りますよ、私ほんとほんと死ぬ気でチープキリンでレジスタンスしてみよう。絶対良くない、絶対面白い。でもさ、ほんとユカタンってレジスタンスって感じじゃないよね、なんか食べに行くのじゃなくて食べ行くのってわざとな、それ多分方言なんですよね。私さゆきに
ここ食べ行こうって言うと、食べ行こうって何みたいな、食べ行こうって可愛いって言われて、え何がみたいな、だから食べ行こうって言うなら、え食べに行こうだよみたいな、で私その気づかなくて何が違うのみたいな、いや2を入れるんだみたいな、食べに行こうなんだってなって、食べ行こう食べ行こうって、でもあの時のそのセリフはちょっとセリフ長すぎて、の長すぎって怒られたので、これからはもうちょっと短めにしますね。そう、食べ行こうって言わないらしい、食べに行こうらしい、ここ食べに行こうらしいです、ここ食べ行こうって言わないらしい、食べ行こう食べ行こうって言います、食べ行こう、お腹空いたから食べ行こうって。ユキノンっぽくて可愛かったけどね。そうなの、でもめっちゃさ、もう長いって怒られちゃった。プププププミサラちゃん絶対は我慢の流れをしかと思ってた、身長的に。確かに、でもミサラクロスめっちゃ似合ってない？ミサラ結構クロスっぽい。食べ行こうってめっちゃ使うよ。え、だよね、食べ行こうって使うよね。なんかさゆきがさ、なんか言うからさゆきがさ、食べ行こうって何とか言うからさ、え言わないのって、言わないのっていう。みんなちょっと怖いさ映画あったら教えて、あの見たい今日。なんか怖いっていうのは、その貞子とかそういう系の怖いじゃなくて、そのだるまさんが転んだみたいな、なんか映画あったよね、そういうのとか、体探しとかそういう系のなんか不気味な映画があったら教えてほしいです。ちょっとツイッターのリプにでも送ってくださいじゃあここで見ても覚えられない気がする。結構なんかそういう系が好きです、映画。なのでちょっとよければ、ちょっとグロい系の面白いのがあったら教えてほしいです。あの新幹線ってあるじゃないですか、あの新幹線ってビューンっていう新幹線じゃなくて、新しい幹線の新幹線の新幹線の新幹線ちょっと待って、ふざけてないからね、これ新幹線、あの乗り物の新幹線の新しい幹線っていう、そのゾンビの映画めっちゃ面白くて、で最近ね、あの別のやつが出たんです、あの新幹線、そのビューンっていう方じゃない方の新幹線、新しい新幹線が出たんです。そうゾンビのやつ、そうそうそう、その新しい幹線の新幹線、あれめっちゃ面白くて感動しちゃいますね新幹線の方めっちゃ、あの新幹線、あのこっちの新幹線の方、ビューンの方はめっちゃ感動しました。なんか見てほしい、本当に最後まで見てほしい、もう最後めっちゃ感動する。私もう3回ぐらい見たよ。お風呂場でだるまさんが転んだって言わん方がええとか言うな。そうなんだ、今度9期生合宿あったら大声で言いたいマジで大声で言いたいですね。あれ面白いよね、最後泣くよね、あれめっちゃ感動した。そう韓国の映画なんだけど、新しい幹線、新幹線の新幹線、新幹線の新幹線乗り物の幹線です。乗り物の中でゾンビになっちゃってっていうやつで、そうみんなで逃げるっていうやつ。ゾンビ系結構好きなんです。どんなのが見たいのかな、そういう系、新幹線系、なんかゾンビ系とか、ゾンビとか体探しみたいに、あの不気味なお化けが出てくるやつ、ね、あの体探し見た人いますか？体探し見ましたか？橋本環奈さんが出てたやつかな、あれめっちゃ怖かった。急にさ、なんかバーンってさ、保健室のシーンがあるんですけど、保健室に隠れたんですよ。保健室にそのねお化けがね、なんか来てね、そうなんかバーってなんか不気味な顔のバカでっかいなんかお化けがいるみたいな、追いかけてくるみたいな。あとなんだっけな、あとなんだっけな、なんかあったんだよな面白いの。体探しは星だ、怖かったね、怖かったよねあれマジで。
ああいう映画ってなんか疲れてる時に見たくなる。ゆうちゃんとこじりんにゆうこじ好きですって伝えててください。私でも言ったことありますよ、ゆうみさん。でもゆうみさんにあのゲスが好きですって、ゲスの夢が好きですって言った。こじりんさんとゆうみさんのマジかっこいいよね。ほらおすすめで調べたらプー悪魔のクマさんって出てきて、さっきなんか書いてたクマみたいなの出てきた。もしかして私それ書いてる、呪われてる。カラゴ NNB 入る前からつけてる。いや、そもそも田舎すぎて遊び行ってなかったから、てかコンタクトもつけてなかったかも。その最近結構目が悪くなったかもしれない。ゆうこじのゲスマジでいいよね。ね、マジでかっこいい。直接言いました。直接言いました。体探し CM でめちゃくちゃ見た。いやマジで面白いから見てほしい。でも怖いのが本当苦手な人はマジで見ない方がいい。マジで怖いから本当に。本当に怖い。遊びに行かない、もう遊び行かないなのか、可愛いな。そう、遊び行かない。あ、遊び行かないって言ってたの今、びっくり。大丈夫。そう、遊び行かない、旅行かない、ここ行かないみたいな。うん、なんかそんな感じ。ホラー大の苦手なんですかな。面白いじゃないの。でも私も苦手だけどなんか見たくなる。待って、方言似てるの嬉しすぎ。うわマジで一緒だじゃあ。もはや一緒。遊び行ってなかったからも同じやね。多分行く。遊び行ってなかった、遊びに行ってなかったから。なんかめんどくさくない、に入れるの。遊びに行ってなかったから、遊び行ってなかったから、うん、なんか幸せなハッピーなやつが好き。なんか全部ひらがななのがムカつく。もう私はちょっと幸せなのは見れない。逆にじゃあその幸せなハッピーなやつで何が好きか教えてくれ。教えてくれ。私はあんま見ないので。でも映画でしょ、映画私結構ね見るんですけど、やっぱ怖いやつか、なんだろう、なんかあんま胸キュン系もあんま好きじゃない。学園ものとかもあんま好きじゃなくて、なんかなんだろう、何見たっけな、ミュウとか、ドラマミュウとか、あとなんだろう、ミュウとかコウノトリとか。めっちゃ幸せなやつやんみたいなね。漢字苦手やから全部ひらがなやろ。うわバカにしてるね。正解。あ、医療系ね。あーかっこいい、医療系わかる。でも幸せな、私ね今ドラマも見てなくて、何も見てないんですよ。アクション映画は一回も見たことない。なんか海外の、あれ見たことある、ジュラシックワールド。見たことある。恐竜可愛くて見ちゃった。めっちゃ怖かった。とかも苦手やわ。あー推理物大好き。うわーすごい。私はゴジラ見てないですね。やっぱ恐竜、このだるまのやつも面白かったですよ。だるまさんが転んだっていうんですか、あれも面白かった。あれもめっちゃ怖いけど、普通になんかだるまがこう人を食べるんです。だるまがこう人、これが人だとしたら、こう体育館でこう人をバーってやって、これがシュッって食べるんです。こうやってね、しかもこのだるまはこうやって動くんじゃなくて、シュッボーってシュッボーって、マジで面白いから見てほしい。本当に神様の言うとおり、それシュッボー
マジで面白い。あの人が食べられるところがめっちゃ面白いから見てほしい。これ動きが結構じわります、だるまの。マジで面白い、見てねみんな。あの見てください、こちらだるまですかわいい。これヒョウ柄なのがかわいい、で色合いもかわいい、ヒョウ柄の。あすごいよねこれ、本物ですよ。文化賞、文化なんとか賞を取ってます。はい、文化なんとか賞を取ってます。寒い、いいな。私もNMB入りたい、実際やった、マジで羨ましい。もうそれはあの自分をまずあの NMB の集合写真を保存してください。そして自分の写真をくり抜いて、合成したら皆さんも NMB になれますはい、これは合成でNMB になれちゃいますので、ぜひあの合成であの隣に、例えば NMB の集合写真に自分をくり抜いてちょっとやってみてください。これでみんなも NMB です。自分でキャッチフレーズも考えちゃったりして、ジージもなれる、なれます、もうみんななれます、なれちゃいます、みんな、みんな NNB です。この世の人は全員、はい、キャッチフレーズとか考えちゃってください恥ずかしい、一人でキャッチフレーズ考えるの。私はなんか自分でやりたいの出して、マネージャーさんにちょっとだけ直してもらって、そっからなんかこうやいろんないろいろやって今のやつになりました。はい、けど正直人のことはあんまおまんって呼ばないかな。違う呼ぶ、そっちは呼ぶけど、あのいっちゃん好きラテは使わない、ラテは使わない。え、最初どんなだったのか覚えてないんだよね。なんかもう結構すんなり私は決まったから、なんだったっけな、なんかマジで覚えてないなんだろうね、なんかキャッチフレーズの中でラテだけは本当唯一使わない。公園ってさ、女性専用か普通の席どっち選んだ方がいいと思う？どっちでもいいと思うんですけど、女性専用のとこは結構見やすいから、あの私たちからは見やすいけど皆さんからはどうか分かんないくて、でもどうなんだろう。たまになんか女性エリアのところがあのなんて言うんだろう、マジで一面緑の時とか、あと他のメンバーのファンの方が固まってたりするんですよ。あれ何なんですかね。なんか自分のファンの人が同じとこにめっちゃ固まってることがよくあって、なんかあれ何なんだろうって。やちゃは富山の人言うよね。そうなんだ、そうなんだ。雪の申し、恥の正義に追いやられるあるある。そうなの。これマジで本当聞いてほしい。あのこうなんていうの、なんかこれ例えばね、これがね、私が自分でステージだとするじゃないですか。あのね、ここがもう一番最後の列ね。あ、ここが一番前の列で、この辺が女性エリアで、ここに席があって、でここがまあここがステージだとしたら、私のファンの方ね、ここなんです。ここあんまね、この辺にいないんです。なんかこの辺なんですよ、この辺、特にこの辺とか、あとこの辺も多いです、女性エリアの隣の列とか。そう、あとはまあこの辺にめっちゃ固まってることもあります。マジで本当におもろいよね。なんで私のファンの方ってあの端なんですか、ここなんですか、おかしいですよね
ヒギノンって意外と声赤ちゃんで可愛すぎる。マジで赤ちゃんっぽい。よかった、嬉しい。赤ちゃんに戻りたい。お腹の中からやり直したい。とても。でもあの NNB っていうことは変わらない。 NNB になるっていう将来があるまま、私は一旦お腹に戻って、あのちょっとなんかやっぱいいことをして、はい、徳を積んでめちゃくちゃいい人間になりたいです。住み子暮らし、本当に私のファン住み子暮らしばっかり。じゃあそろそろ終わろうかな、1時間半やってるし。ゆうちゃん優しい。え、ゆうみさんマジで優しいですよ。この間なんか朝リハーサル行って、の入り口にね、ゆうみさんがいたから、おはようございますって言ったんですよ。おはようございますって言ったら、なんかのめっちゃ笑顔でめっちゃ目を合わせてきて、こうやって笑顔で、笑顔のこの圧、このびっくりしちゃった。なんかゆうみさんめっちゃ目を合わせてくれて、目をそらさないんです絶対。ゆうみさんは、ゆうみさんから目をそらすことはないんですよ。だから私はもう意地でも目をこうやって目を合わせます。これがゆうみさんだとしたら、もうずっとどっちが先に目を話すかっていうのをやります、私は勝手に。ゆみさんはでもめっちゃ目を合わせて話してくださるし、めっちゃ優しいし、この間もショールーム出てくださったし。そう、武器がもらわないのは心配してたよ。え、本当に、いつ笑ってるよ。これが最大限の笑顔。雪のポジ、山ん中より端の方が見やすいから問題なし。まあ、確かにね、確かにそうかも。まあ、そういうのもあるのかな。むずくね、そしたら。雪のに睨まれたら泣く。うわー、睨むわけなくない。私ファンの方に聞く目合わせるんですけど、みんな目そらしちゃうから、ちょっと目そらさないで。みんなこっちはさ、こっちはさ、目合わせてるんだから。そろそろ上手座りたい。確かに、この間も下手のあの通路の横のとこだった。こっちも見てるよ。やばすぎ、その言い合い本当にやばすぎる。めちゃくちゃ見てる。確かにめっちゃ目合う人もいるけど、なんかすぐそらす人もいるからさ、せっかくさいるんだから。あとはお見送りの前の、あのマイク持ってる時のお見送りみたいな時に、あのファンの方にね、私はいつも会いに行くんですけど、思いっきりそのレスをしようと思ってるのに、その人が別のメンバーを見てて、なんかうち気まずい時あります。うわ、あのこの方に私今会いに来たのに、この方違う人見てるから別のファンの人にしちゃおうみたいな時はあります。だから運ですよね、本当にタイミングが大事だと思います、ああいうのって。こんにちは、ポーズを取ってもらえますか。目そらすのそっちでしょ。いや本当にさ、目あったらあったでめっちゃさ目そらしちゃうのよね。そう、目合ってない時にたくさん見てる。恥ずかしい、見ないでください。見ないでください、本当恥ずかしいです、恥ずかしい。え、だって汗だくよ公園。これならまだわかるよ、公園の、汗だくを見て好きって思ってもらってるのが嬉しい。もう何でもいいと思うんだよね、もうなんか汗かいてる、そのもうすごい前髪もこんなんじゃない時に好きって思ってもらってるなら、もう何でも好きって思ってもらえそう。こんばんは、お美しすぎます、ありがとうございます。 NMB です。NNB なんですけど、こう見えて新潟県出身の女です。関西の女じゃないんです。びっくり。
あ、てかさ、私この間の公園の野蛮なソフトクリームの最後にポーズ取るじゃないですか、こうやってジャジャンってウィンクしたの気づいた人いますか？いるかな。ウィンクしたんです、最近。先月お見送りで公演中のウィンクいつやったかって聞いたけど教えてくれなかった。え、私さ言わなかったっけな、ソフトクリーム。え、言った。だからみんな聞いてきてくれたから、誰に言って誰に言ってないか分かんない。 DMM で見ました。え、 DMM に載ってましたか？いやん、恥ずかしい。マジで新潟県、北陸かな、新潟。なんか細長くて分かんない。ちょっと最後ちょっと映ってた、叫んだ。おめでとう。そう、じゃ見直して。 DMM 私の一番最後に出た公演、ソフトクリームの最後見てください。じゃじゃんのとこ。お話し会初参加しようと思います、よろしくお願いします。わー嬉しい、ありがとう。お話し会のおすすめは1日目のポリスと、16歳最後のオンラインお話し会のさゆきのおそろコスプレがおすすめで、握手会は本当はね大阪の握手会がおすすめだったんですけど、どっちが完売したんですかね。大阪が完売したのかな。だからちょっとおすすめですって言ったら本当にみんなが、あの握手会のその大阪を撮ってくださる方がたくさんいてね、でも楽しみにしててください。本当に大阪かな、完売したの嬉しいです。写メ会も完売したんで、皆さんともう写真を撮れません。あの落選してしまった方でもめっちゃ嬉しいです。本当にもう夢でしたよ。名前の横に完売って書いてあるのが、まだ正式には発表されてないけど、完売してるとしたら大阪は落選が出たってことかな。写真は1枚に書きます。じゃあ目つぶっちゃおう。最悪。教科書的には北陸やけど、一般的には北陸3県は富山石川福井やね。そう、なんかね私も調べたんです、あの新潟ってどこなんだろうみたいな。そしたらなんか細長くて分かりませんみたいな言ってて、え、ネットでも分かんないのみたいな。ネットでも分かんないことあるんだと思って、もうまあいっか。新潟は新潟です、もうどこにも属してない。ほんと新潟は新潟っていう。このタイミングで完売なら追加に行きたい。そうですね、このくらい、どれぐらいで部数っていうか、どれぐらいでその追加が出るんですかね、わかんないですね。ちょっと1枚を大事にしたいやん。だから目をつぶります、すいません。それは、うん、追加なんかどうですかね。オンライン話し会がまだ1個もちょっと多分出てないので、オンライン話し会を私は今頑張ってます。握手会取りました。お見送り以外では初めましてです。わあ、握手、手を握れますね、やっと。握れます。握手会追加あると予定して時間に余裕持ってる。うわ嬉しい、そういうことね。嬉しいです。もういろんな人と握手したい。私はみんな一回手を叩いてから握手を。手の握り方はどのタイプですか。前は本当はあのこっちタイプがいいんですけど、あの絶対にこっちがいいですけど、たまにこっちタイプもいる。あとは握手しない方もいる。もう何でもいいんです、それは。もう来てくれるだけでいいんです。本当に嬉しいです。握手しない方はたくさんねお話をしてくださるんです。もうあのねみたいなことで、あのね本当にね公演がすごい良かったよって、ありがとうありがとうございますって言います。本当に嬉しいです。みんなそう、なんかねお話をたくさんしてくださる方がいる。考えるだけ緊張してきた。
私ももう緊張してる本当に。前は難波式だったから、その自分のファンじゃない人が結構来てて、じゃ名前を教えてくださいみたいな、あの名前を教えてくださいって言われて、あ、古川雪乃です自己紹介をよくやってた記憶があるんですけど、今回は私と握手をしたい方が来てくださるから、なんかいろんなお話できるんじゃないかなって思います。またオンラインは会社の 裏から、わあ嬉しい。なんかさ、そんなにあの、うん、そこまでして来てくださるでもなんかいました、前回も今仕事中でみたいな、普通になんか仕事場みたいなとこで今仕事中で、え、大丈夫怒られないみたいな方はいましたよ。あの、怒られない程度にしてくださいね。難波式では雪乃に全然当たらなかったね。まあ確かに、なんかファンの、私のファンの方でも当たってる方もいたけど、なかなかね難しかったですよね。オンライン時間的に仕事中になりそう、やばい。本当にあの、怒られないようにしてね、もうその将来に関わるから。仕事中にアイドルとオンラインお話し会結構おもろい、なんかちょっとおもろいわそれ、ちょっと面白くて笑っちゃうかもひどい。雪の霊に来たのに名前教えてくださいって言われたら自己紹介する、めっちゃします。だって私って分かってても、まだお金を払ってわざわざその場に足を運んでくださってるってことは、もう全力で自己紹介をさせていただきます。もう生まれた時間とか生まれた時間、生まれた時の体重でも全部知らないけど、なんか適当に教えちゃいます。俺がてっぺんやから怒られないかっこよ、めっちゃかっこいいやん、それマジでめっちゃかっこいい自分が怒られる側、じゃあ怒る側、怒られても人話してるんでって逆切れしますね。そうだね、強気に言った方がいいね本当に。飛行機でオンラインしたことあります？え？こうやって座りながら？どういうこと？すげー、個人情報適当は強い、個人情報だからこそやっぱ適当でいかないとね。もしかしたら全部の病院回って、何時何分何千何百何グラムで生まれた子いますか、古川雪乃さんいますかとか言われて、もう特定とかされたら怖いですから、そこはもう適当に行きます。そこまでしたらもうむしろもう劇的なファンなので嬉しいですけどね裏映画の水着やろやめてよ、特定の仕方独特すぎるやろ、ね、やる人いそうじゃない、なんか知らないけど全部が適当になってきてる。初めましてなのでこちらも自己紹介します。うわ嬉しい、それ皆さんも自己紹介してください、あの全部自己紹介お願いします。全部お願いします。出身、誕生日、血液型、あとまあ今時で行くなら MBTI とかあの私多分、じゃあ MBTI の、 あのあれ調べていきますね、相性。それで、はい、あんた相性は合わないっていう風にやっていきます。私のレーンは MBTI 診断のレーンなのでよろしくお願いします。でもバカなので、あの覚えてられません自分のやつしか覚えられません。私の MBTI はモバメに送った気がします。あんたの相性合わないわ、あれ、ね、相性合わないので、はい、次もう一回診断してきて、もう一回診断してきてってやります。でも何、誰がいいんだろう相性、そんなこと面と向かってやったらなく、本当にね最低なアイドルだよ、そんなこと言いません
だってそもそも私ね MBTI のあれわかんない。 MBTI は主人公です。うわー、いや私と相性合わないでしょそれ。それ合わないでしょ。あの絶対合わない。主人公タイプの、あの E の人ですよね。 E ですよね主人公って。ダメなんで、私 I なんです。内向的な人なんです。E の方はちょっと怖いですね。愛になるまで診断してきてください。上司に見つかったら雪の指差しってこの人に脅されましたっていうね。私が悪者みたいじゃないそれは。 ENFJ これのアルファベットに4つのそれぞれの意味があるよねね、なんからしいですね。あでもENFJ なんですか。それマジで合わないやつじゃない私のやつと。愛の人、愛なら愛の人と会うってこと。え、どうなんだろう。なんかそういうわけじゃないと思うけど、でも愛の人は内向的な人だから愛の方が合うのかな。だからまあ分かりやすく言うと、あの E は本当にもうワイワイ系、愛はこんな感じ。最悪。ちょっと後で診断してみるわ。よろしく。あ、ISFP 気が合いそう。でも ISFP どうなんだろう。さゆきはいいちゃう。あ、さゆき聞いたんだよねこの間。なんかさゆきにね、さゆきにめっちゃ性格が似てるやつがあったから、さゆきって絶対これでしょって言ったら、それだと思ってたんだけどこっちだったみたいな教えてくれて、なんかそうだったな。でも相性普通みたいなやつだった。普通が一番相性。そう、定期的にやったら変わるんです MBTI って。でも私はずっと同じ。びっくり。私は何でしょう。さゆきは頑張ってポジティブ全開なの。そうだから、さゆきは、さゆきにはちょっとたくさん褒めたいと思います。たくさん褒める言葉を言います。さゆきは頑張ってんの本当に。ポジティブ全開だから、勇気元気とか言って。勇気ってどういうこと。勇気があるってことかな。こういうこと。それって数分で診断できるんだよね。そうでもめっちゃ時間かかる。10分とかかかる気がする。私はなんか一回それが長すぎてやめたことあります。なんかもう半分ぐらいでやめたことある。もう長すぎと思って寝るってなりました。よし、じゃあ男女読みますね。13位タッチュンさんありがとうございます。12位風船うさぎさんありがとうございます。11位部長さんありがとうございます。10位ともたんさんありがとうございます。9位星くんありがとう。8位じゅんぺい44さんありがとうございます。7位北野大地さんありがとうございます。6位のぼうさんありがとうございます。5位ポストさんありがとうございます。4位たけさんありがとうございます。3位赤毛のしみほさんありがとうございます。2位つんちゃんありがとう。1位やすさんありがとうございます。お、私 ISFJ だった。なんとそれ私と一緒。はい、ここで答え合わせです。私は ISFJ だった気がします。あんま覚えてないけど確かそれだった気がします。同じです。なんか嬉しいね、同じ気持ちだね。お疲れ様でした。ありがとう、ありがとう。こちらこそ。次は周年かな。臆病者さんレインボースターありがとう。たけさんはさっき全然出てなかったのに。え、これさ、このギフトって何なの今。え、何これ。さっきまでギフト出てなかったんですけど。あ、さっきのやつか。ありがとう。そういえばまなみんがゆきのにミュート教えてもらったと。そう、私は外うるさかったりとか、あと鼻を噛みたかったりとか、何かしたいときはいつもミュートにしてます。
ISFJ 目指して頑張ります。 ISFJ でもなんかちょっとあんまりあのなんか本当に、陰キャって感じなのでやめてください。私的にはでも ISFJ のその特徴みたいなのを調べたら全く一緒、マジで。なので私のことを知りたい方はあの ISFJ って調べてみてください。それは私の性格が全部わかります、マジで。全く同じだったので、たまにさ、これはちょっと違うかなとかあるじゃないですか。それ全部一緒だった。ちょっとここの光が。私は NMB48 を目指しますね。おもろい。 MBTI は NMB48 です。 ENTJ と ISFJ が相性いいよ、みんな頑張って。うわ、いいの方。あ、でも TJ が一緒なのかな。 TJ がいいのかな、分かんないけど。じゃあ皆さん ENTJ を目指してください。INFJ は INFJ もでも似てるのかな。じゃあみんな切ります。あ、やばい、ここ映ってる。みんなありがとうございました。MBTI ごとに合う職業とかあって、教育職が合うってあって、保育士合ってるんだってなった。え、保育士なの？かっこいい。保育士頑張ってください。すごい、やっぱ合うんだね、そういうのって。なんか当たるんだね。じゃあみんなさんバイバーイ。ありがとうございました。みんなご飯食べてね。あ、すごい、これ顔にフィットする。ありがとうございました。どんな感じですかこれ。ありがとうございました。ありがとうございました。マジでおかしい、本当に。もう朝からこの子を倒してしまったから、ちょっと変ですね。すごいな、ここにメッセージがブワーってある。小顔感ましたね。小顔すぎるでしょこれ、ちっちゃすぎる。首細すぎじゃない。ありがとうございました皆さん。それではさよなら、バイバイ。同じだるま持ってるよ。わ、もしかして手に入れた方ですか。お話し会でもあのこうやって出してくれる人います。こうやって最初なぜか隠しててみたいな、わーって言います。わー、ありがとうって言います。じゃあ皆さんありがとうございました。ゆっくり寝てください。もう星の心配はありませんので、皆さんゆっくり寝てください。ありがとうございました。バイバーイ。おやすみ。バイバーイ。バイバーイ。